長尺だよこれ。長尺、はい。長尺の撮影めちゃめちゃ久々じゃない？久々、久々、めっちゃ久々。そうだよね。もう今まで足音動画をつなぎにつなぎ合わせて総集編とかやってたから。無理やり作ってね、長尺にしたぐらい。うわー、これでお前ら満足かーっつってもうつなげてたっすからね。はい。何？はい、リートです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。違う違う、なんであなたも挨拶してるどうも、今話題のコールセンターのルフィです。皆さん天狗になってます、この人今。鼻ビヨヨヨンってのが。ゴムだけに。ゴムだけに。まあちょっと撮影ね、始まったということなんですけど、はい、まあいつもはやっぱ掛け合い動画じゃないですか。うん。パイナポー、なんでやねん、うん、で、しょうもない身内乗りを、このね、ショート動画とかにバンバン出してるじゃん。だけど、まあ今回はそういうのなしに、普通にちょっとルフィと、ね、お酒飲みながら、ちょっとお話ししましょうや、みたいな。いいですね。ムーディーな雰囲気でね。いや、それちょっと違うんですけど。気まずはい、まあ前置きはね、この辺にしといて、早速タイトルコールいただいてもよろしいでしょうか。おう！真の主役はこいつ、コールセンターの生みの親。ぽい、ぽいけどちょっと俺が容赦されてんの、なんか、別に悪い気はしないからこれでいこう。はい、じゃあ今回なんですけど、サムネイルとタイトルを見てもらったらもうこれ一発でわかるんですけど、ルフィ地上波おめでとうございます。ありがとうございます。ということで、まあ地上波のことについて、まあ触れていく前に僕ちょっとね、はい、言いたいことがあるんです。なんでしょう。ツイートしてるんで見てる人は見てると思うんですけど、なんで俺呼ばれてないのかなみたいな。なんで俺呼ばれてないのかなみたいな、ちょっとこれ思いましたけど、まあ確かにね、連絡が来ましたよ。なんかあのさんだかなんだか知らないですけど、ね、あの人が僕の動画ちょっと使いたいですみたいなこと言ってきて、はい、ね、まあ、じゃあいいっすよ、名前出してくれるでしょみたいな感じで言ったら、もちろんですよ、リーチョさん、ペコペコみたいな、あじゃあもう使いなさい、もう自由に使いなさいって。後日、6月5日でしたっけ、6月5日の23時、川島明の A 声放送日です。じゃあなってみました、うん、僕の出演時間、約5秒 !5 秒数えたんだ。5秒えってなって、やばって、で、しかも名前出てないし、みたいな。コールセンターのルフィのあの冒頭の5秒、えみたいな、びっくりしちゃって、ほんとやり方発車だな。こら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 、これがテレビか。こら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 。私も名前が出んのかなと思ったので、ちょっとワクワクしてた俺も、うん、でさ、ちょっと自慢げに俺なんかお母さんに LINE しちゃったし、俺テレビ出るよみたいな感じで、でなんかちょっと紹介してくれるらしいよみたいな感じで、なんか言ったら見たよみたいな、あんま出てなかったねって言われたじゃん俺が。なんか俺が恥かいたみたいじゃんこれ。ね、なんかちょっとやめてほしいんだ。あのツイッターにもそれに対しての結構返事みたいなリプがあって見てたんですよ。ああ。じゃあのコールセンターのルフィ裏切ったのって言ってますけど、リーチョ君のおかげなのにこれルフィみたいな。そう。あの決して裏切られました。嘘でしょ。嘘でしょ。え、リーチョ踏み台でしょ。性格悪。言われましたね。はい。はい。はい、って言っていいのそこ。これ信じてくれるか信じてくれないかも本当に皆さん、まあ、リーチョ君の出し方次第にはなるんですけど、そのコールセンターのルフィっていうのが生まれたきっかけでちゃんと喋ってるんですよ。何を。え、それってコールセンターのルフィじゃんってリーチョ君が言ったのが始まりで、これは絶対面白いから動画にしたいまで言ってもらって、あ、もうそんなそこまで言うなら動画使っていただいていいですよって言ってバズったんで、リーチョ君のおかげでしかないんですけどっていう話をスタッフさんに聞かれたから答えたのに全カットされてたんですよ、ね、あれ何トーテレで喋ってくれたの？喋ってますよ、ちゃんと。あのスタッフさんに？スタッフさんに。そう、それについて俺また話したいことがあったよ。そのスタッフ、ちょっとなんか楽屋っぽいとこで話してた、あの、いい時。そうそうそう。ね、あの時にね、僕の可愛い可愛いコールセンターのルフィさんに何させてんだと思って。なんかあのね、なんか安いあの麦わら帽子かぶせてたじゃないですか。何させてんだと思って。あれは笑った。マジかと思って。いや、でも俺もあのセンス好き。あのスタッフさんの名前なんて言うの？杉本さんか。杉本おもろかったよ。ちなみになんだけど、うんうん、私が出てたところの一番最後になんかおかわりみたいなのがあったんです実は。おかわり、私見てなかったんだけど、はいはいはい、ちょっとあの人の紀元山が聞きたいってその麒麟の川島さんが言って、すっごいしょっぽいなんかペラペラの肌色のあの6個なんか点がついてるやつかぶって紀元山もやって終わってるのあの番組。ルフィがいけるならいけるんじゃないかみたいな振りで最後に紀元山つって、私え、これ似てるんですかねって言って終わってんのあの番組。え、その時の写真みたいなのないの？写真は撮らないよ。だって俺らミーハーじゃん。だって俺らミーハーだから何でも写真撮っちゃうでしょ。
後で撮って送りますね。その時の手叩きのやつ。あ、じゃあこの時のやつですって、はい、多分今ここ貼ってありますということ。そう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 。ちょっと俺一個、俺、あまし話しておかなきゃいけないっていうか、最初に言おうと思ったんだけど、撮影日がなんか5日ぐらいですか、ね、そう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 。5日の日に撮ろうって言っても1週間経ってんの ?6 になった日に撮りましょうって言ったから、1週間ですね。1週間伸びてる。すいません。うん、なんていいですよ、お忙しい方なんで。いや、なんか当日なっても連絡今週。そのツイッター英語さすごいことになってますよって、わし、ちゃんと報告もして、うん、わあ、じゃあ撮りましょうかってなる流れだと思ったら、返事来ない。俺、エゴサさ、あまり見てないんだけど、そんなすごいことになってる。放送日、もうなんかコールセンターのルフィって多分ワードが出て CM に行ったんだけど、うん、え、コールセンターのルフィってあのコールセンターのルフィ出んの地上波みたいな、その1分とか2分とかになって、ブワーってコールセンターのルフィってワードだけでブワーって出たから、へぇー。すごっと思って。やばいな、うん。そうなってる中、俺は寝てたと。あ、やっぱり。そうだと思った。そうなってる中、寝てたと、僕は。うんうん。いい絶対大丈夫。気じゃないよ。全然気じゃないよ。うん、一応ね、ゴルフ結構ピュアだったりするよね。約束ごととかね。なんか、うん、すいません。約束ごとにピュアもクソもないでしょ。なあ、そうっすね。まあ、テレビのこと結構触れてきたっすけど。で、どうだった実際、その、東テレに行ってみてみたいな。テレ東ね。テレ東、はい。東テレじゃない。テレ東。テレ東、テレ東。テレビ東京だから、テレ東。実際、スタッフさん2台いて、カメラを両側から2台向けられてるような状態で、はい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 、このパソコンの前で、にらめっこして、喋ってるのと同じ状況を作り出せっていうのがすっごい難しくて。だからもう最初とか声とかめっちゃ上ずってたし、で、最後の方ちょっとスタッフさんと仲良くなって慣れてきて、あれってさっきと声違います。さっきのよそ行き声だったんですかって言われて、もうコールセンターの時も結局ほら、よそ行き声で喋るわけじゃないですか。あ、まあそうですね。お母さんが電話出る時みたいに。もしもしみたいな。それで地声が出たらルフィだよねって言われてたはずなのに、そのよそ行き声でずっと喋ってたもんだから、あ、はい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 、はい、あれ思ったより似てないですねみたいな雰囲気だったんですよ。あれよく聞いてみるとそんなでもなくねこいつみたいな。あ、生で聞いたらなんか違う、なんか連れてくる人間違えたみたいな。そう、あれと思ってる空気感すごい伝わってくるの。うわあ、これめっちゃ、あれそんなに似てなくね、これ使えるかな感がすごい出てて、で、あの地声が出るとっていう話をこうしてる時に、あれ今って地声になってますかって言うから、あ、地声ですよって、多分さっきから地声には地声なんですけど、多分ちょっと よそ行き声出してたかもしれないですみたいな、一応社会人だしみたいなって言って、あ、もう そっちの方向でもう全然気付かなくていいんで、 俺たちにみたいな、そのまま言ってください、あんたそんな簡単に言うけどねあんたみたいな。何言ってんだよあんたと思って、でも頑張って地声で喋るように努力した、失礼のない範囲でね。取材の話に戻るんだけど、声かけた人たち、街の中の人にも、え、YouTube の人ですよねって知ってる人いたし、 あの男の人じゃなかった、そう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 、ね、なんかもし動画見てたら、あの僕に届いてますよ、ありがとうございます、お、すごいと思って、ね、いや嬉しい、あ、だから今度俺もちょっと思ったんだけど、コールセンターのルフィ知ってますかみたいな感じの俺とマジでさ、どういう並びかクソわからんけど、あ、こんにちはってそのダンボールにさ、コールセンターのルフィの中の人でクソ恥ずかしいじゃん、マジで。ただの晒しもんなんだけど、知ってる人、あの100人見つけるまで帰れまたやってます、だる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 。で、見つけられなかったら、まあ、ちょっとコールセンターの時は、まあ、ちょっと今後も世に出すことはできません、やばっていうのはちょっと考え、やば、うん、やりましょう、楽しそうだけどね。その時は皆さんぜひ助けてください。もうそこに集合して本当に。